日はセントルイスのランドマークのゲートウェイアーチを見に来ています。もう見えているんですけど、思った以上にでかいですね。ちょっと今から歩いて向かいたいと思います。見たことないよ。声が違う。はい、今朝の9時40分なんですけど、今日陰にいるんですけど、本当暑いですよ。こっち暑い。なんかクレイトンからここに来たらなんかいいじゃん。なんだ近づいてきていざ見るとすごく高い。この一番てっぺんまで行く。やばい。高い。太陽が眩しい。近くで見る。はい。約192メートルだそうです。そして一番上にちょこっとこっちから見えるんですけど、展望台があって、それでそこに行くにはエレベーターではなく、8両仕立ての路面電車だそうです。いや、ほんとすごいよな、これ。めっちゃ怖い。そしてさっき言った8両仕立ての路面電車にも乗りたいと思います。いやー、楽しみ。あった、あそこだよ。あそこがでかすぎて画面に収まらないということが起きています。そしてゲートウェイではなくあっちの方にもなんか歴史博物館とか軽食店とかミュージアムとかいろいろなショップがあって、そこも楽しめそうです。そこもゆっくり楽しんでいきたいと思います。あそこになんかバイクなんかある。そこから入るみたいで入っていきたいと思います。中に入る場所があります。水たまりみたいなあるよ。これ休める場所。中にはチケットが買うところがうっすら見えますね。行きましょう。今チケット買いました。10時15分らしいので、あともう少しなので急ぎたいと思います。はい、今チケット買ってセキュリティ結構厳しいセキュリティチェック終わって、多分向かっています。今路面電車の前に来ています。それでさっき歴史博物館もあったんですけど、やっぱり時間ギリギリだったので先こっち乗りたいと思います。今ここに来ています。
まあチケットはさ渡されたの5番だから。 We are here in the low zone. Now we'll take you 4 minutes to ride up to the top. It'll take 3 minutes to come back down. これみた And い。 you guys can head down to tram car number. Actually, you guys can go to 3 if you like. We're gonna switch it. 何これ。やば。 Alright, doors are closing. Be sure to keep your arms, legs, and personal belongings inside. はい、今乗ったんですけど、思ってたより中が狭くて、あと7分ぐらいで着くそうです。おっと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 。おい、これ階段で行った方が安全じゃないの？あー、寝よう。寝れるか、こんな状況で。すげえ、なんか工事現場。なんか怖い怖い怖いって言ったよ。景色が見えるまでちょっと時間かかるみたいです。今はまだこういうところが多いですね。スクラップかよ。作った後ですね、これ。ね、思ってたよりも揺れる。なんか思ってたのとちょっと違うというか、なんていうか、お、階段あるし。長くてなんか階段の方がいいよ。そんなに傾かないけど、なんか時々傾いたり、こう階段の方がいいよ。あ、ぐるぐる階段だ。ああ、階段。いやー、展望台のところはすごく綺麗だな、絶対。やっぱ一番上とか、このとなんか怖いね。あれ、あ、開いた。あ、ここから登っていく。最後はちょっと階段登るみたいです。皆さん見てください。あそこなんか野球場がありますね。いや、すごい。景色がいいというか、なんか傾いて転がりもそう。あれは電車。おーっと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 。あ、バンクがありますね。あとなんかスーツレースにとって大事ななんか市役所みたいな場所もあって。飛行機はもっともっと。あれか、観覧が言ってた観覧車。そう、どれ？あれなんかどこ。あそこなんかあれ。なんか東京ドームみたいなでかい、なんだこれ、工場だって。あれ、なんて言うんだ。はい、この川はミズーリ州とイリノイ州を分けてくれるミシシッピ川ですね。はい、すごいすごい。すごいすごい。はい、ここにはたくさんの船ありますね。東京湾みたいだ。なんではないけどね。2個くらいだね。なんかある。ちっちゃいなの船。なんかさ、あれでなんか観光できる。動いてる。なんかあれ、タイタニック。いや、あれタイタニックは持ってるかい。ちっちゃいな。観覧車がここからだと見えるんですけど、動画では多分見づらいんですけど、観覧車あります。あとこのゲートウェイアーチの上はちょっとなんか傾いてて、なんか立ちづらいというか、なんていうか、慣れましたね。待って、なんか東京ドームもあるし、なんか古墳群に似てるやつもありそうだし、なんか野球場も。はい、多分ここね、やっぱ夜だと夜景が絶対綺麗。次来れたら夜に来てみたいと思います。見て、
機に乗ってる気分だ。いやなんか飛行機がちょっともう終わっちゃはいもう終わっちゃいましたね。まあ短かったというか、まあ、楽しかったです。あ、着いたな。来たな。もうここにもう一回同じ番号に乗って帰る。はいもう終わっちゃいましたね。今帰ってるんですけど、予想以上になんか行く時よりなんか早くてなんかうるさい気が気のせいかな。やばくない？ちょっとどうできませんか？おお、地震です。震度1は早い。震度1、いや楽しかったですね。展望台も見たことですね。今度は歴史館とか定食店とかいろいろなところをミュージアムとか見ていきたいと思います。ちょっとこのはい今終わってここに来たんですけど、さっき時間がギリギリだったんで中のものを一つも見てないっていうか慌てて来ちゃったんで、もうちょっとゆっくり今からここからだと上空見れるあれなんて言うんだ、このアーチをここあれじゃん、さっき僕たちが見たので逆側がこっちの川だ。そういう系ね。ここに観覧車がある。見えない。なんか入れないのかな。すげえ。なんかすげえ。これあれじゃない？セントルイスの絵だよ。この木なんここが入り口で、ここがさっき言った市役所みたいなところで、なんかすごいところ、すごいところで、これがゲートで、違う。ね、見て、こっちにさ、思うんですよ。空港に似てね。だって空港だってなんかタピオカ店みたいなさ、なんか軽食にあるでしょ。そしてなんか飛行機を待つところみたいので、なんか意味わからないもの、あとなんかお土産ショップみたいなところなんかあるところ、もうこれ空港のパクリです。昔のあれ写真撮影するやつ。何これ、家みたいなもんだよ。いや、もうなんだこれ、電車のタイヤかな。ああいう動物とか狩りに使うとき、これふわふわすぎるす。いや、もさもさかいぶさぶさ。はい、これは1600年代後半にフランス人がやってくるまでセントルイスにネイティブアメリカンが住んでいた
トです。これ。この中に化石とかなってそう。これが昔のあれ住んでる人のところです。お、あれなんか昔のなんていうんだ、車っすよあれは。いや、多分車じゃない。なんか、お、刀ある刀。I took the overland stage from St. Joe's, Missouri, to visit my sister in Sacramento. 刀ある。I paid $7 for a first-class ticket that let me sit inside the stagecoach the entire trip, even if it broke down. 刀がある。かっけいい。ないんだ。はい。この博物館は1804年とかね、1840年とか、あっちとか、1930年から19までの歴史がすごくあって分かりやすい分けられてる。コインみたいな。これはあれっす。船っすね。あー、うん。すごい進化してる。あ、でかいでかい。あ、きれい。あ、おお、光った光った。なんかタイタニック号かよ。すげえ。どれが一番でかいの見つけた。ここは、空港みたいなところのあれショップです。じゃあ入ってみます。あれ船のチケットを買って船に乗れるんですけど、そして船に乗って遊べるんですけど、それは次回の楽しみにしておきましょう。あれ展望台のところですごい高いところから絶景を見れたので来てよかったと思います。やめろやめろ。俺は良い子は何しない。引き上げろ。楽しかったです。バイバイ。